こんにちは、Gです。今回はラズパイ用の新しい Linux ディストロのお話。2022年10月末にベータ版が公開されたリボーン OS のご紹介です。アーチ系のディストロなので、マンジャロやエンデバーの仲間ということですね。画面のサイトにリリース時のアナウンスがあります。アメリカ生まれの若いディストロです。 Android アプリが利用できる Unbox をサポート、複数のデスクトップをサポート、画面のようにあまりメジャーじゃないデスクトップまでサポートされているようです。複数のウィンドウマネージャーをサポート。ラズパイでの利用に関しては画面のサイトに情報があります。画面のサイトから OS イメージをダウンロードします。ダウンロードアームをクリック、ラズベリーパイ下のダウンロードイメージをクリックして、ダウンロードミラーズから GitHub またはクラウドフレアをクリックします。ダウンロードが終わったらエッチャーで SD に焼きます。ラズベリーパイに SD を挿して起動。ラズパイでは珍しいライブイメージで、要はインストーラーが起動した状態になっています。インストールオフラインではXFACEがインストールされます。インストールオンラインはネット接続が必須ですが、デスクトップが選択できます。少し待たないとインストールボタンが有効になりませんので注意。ここではインストールオンラインを選びます。インストーラーは一般的な感じです。日本語、アジア、東京、ジャパニーズキーボードを選びます。デスクトップは他のアーチ系と比較するため KDE プラズマを選択。アドバンストは標準のままで、ユーザー名、パスワードをタイプして終わり。セットアップボタンクリックでインストールが始まります。インストールはちょっと遅くて時間かかります。ログイン画面です。ディスプレイマネージャーは X11 ですね。起動画面ではウェルカムアプリが立ち上がってるんですが、文字化けしてますね。まずは文字化けを直さないと。ターミナルで画面のようにタイプしてフォントをインストールします。リブートすれば文字化けは解決してるはずです。日本語の明朝とゴシックもついでに入れておきます。ソフトウェアの追加と削除を起動して、設定で AUR を有効化。画面のように検索して JP 版をインストール。これも時間かかります。ターミナルで画面のようにタイプ。続いて画面のようにタイプして、文末に画面の3行をタイプして保存。オーバークロックもやっておきます。画面のようにタイプします。文末に画面の5行をタイプして保存。
リブートして有効化します。 KDE システム設定の地域の設定から入力メソッドを選び、グローバルオプションを設定で日本語の入力メソッドの切り替えキーを割り当てて、日本語設定は完了です。テキストエディターがないのでケイト、動画再生には VLC とハルナを、ついでに HTOP とネオフェッチ、まとめてインストールしておきます。日本語入力が機能するか確認しておきます。ウェルカムアプリからもインストールを試してみます。そうですね、ステーサーと G パーテッドだけでいいかな。ちゃんとインストールされてますね。動画再生はVLC、ハルナ、MPV メディアプレイヤーでテストしました。ハルナは音飛びがひどくて使用に耐えない。VLC ではコマ落ちがとんでもなくひどいです。MPV はちゃんと動作するんですが、再生速度が不安定なようです。動画再生はアプリを問わず常用するにはちょっと辛いレベルです。プロセスが死んでないとか、スワップがうまくないなど、 OS の最適化がまだ不十分な感じですかね。ブラウザーの動作には問題はありませんが、動画再生はコマ落ちがひどい。少し再生の様子をご覧ください。動画再生は 1080p では使用に耐えません。 720p でもコマ落ちが大きい。ブラウザーの挙動においては明らかに他のアーチ系ディストロより負荷が大きくてレスポンスが悪い。画面のようにアンボックスのインストールを試してみました。インストール時点でエラーが吐き出される。この後アンボックスコンフを編集してサービスを有効化するんですが、どうやってもアンボックスは正しく動作しない。
なんか挙動があまりに遅いのでディスプレイマネージャーをウェイランドにしてみました。画面のようにタイプ。再起動してログイン画面でウェイランドに切り替え、結果はやはり激重のままでした。リボーン OS ベータ版とはいえ若いだけに本当に荒削りです。まず動作が重い、遅い、デスクトップの挙動が不安定、テキストエディターがない、ドラゴンプレイヤーしかないなど標準アプリの組み立ての意図がよくわかりません。どういった用途やターゲットを想定してるんでしょうね。厳しい表現になりましたが、このレビューは現状の記録であって若いベータ版 OS なので、将来の展開や飛躍に期待しましょう。また今回ちょっと試しただけで動作しなかったアンボックスですが、調べてみてもうまくインストールできた事例がないんですよね。 Android アップと言われてもゲームぐらいしかないので個人的にはあまり興味ありませんけど、リボン OS が今後も Android サポートに力を入れていくようならもうレビューすることはないでしょうね。とりあえずは安定化と軽快さといった基本機能のブラッシュアップに期待です。ご覧いただきありがとうございました。寒い日が続きますね。冬場はマウスのバッテリー消耗が早い気がします。メインマシンの都合上、普段は Apple 純正の Magic Mouse 2を使っています。これ、1週間ぐらいしかバッテリーが持たない。充電ソケットが裏側で、よくこんなの車内稟議通ったなと思います。充電中は裏返しになって、かっこ悪い上にマウスが使えない。予備のマウスが必要で、今はマイクロソフトのマウスを使っています。なおマジックマウス2ってマイクロソフトの5倍ぐらい高い。マジックなのは値段なんですね。ではまた次回。